あれ、まだ夏じゃないのに、なんだか体がだるい。それ、熱中症かもしれませんよ。実は、気温がそこまで高くなくても、湿度が高い梅雨時は要注意なんです。汗が乾きにくくて、体に熱がこもっちゃうんですよね。去年の6月だけでも、なんと7275人が熱中症で運ばれたんです。夏本番を待たずに、もう危険は始まってるんですよ。我慢は禁物。エアコンや除湿機を上手に使って、室温は28度。湿度は 60% 以下を目安に快適な環境をキープしましょう。喉が渇く前にこまめに水分と塩分を補給してくださいね。そして体を少しずつ暑さに慣らしておくのも大切ですよ。さあ、しっかり対策して元気に梅雨を乗り切りましょう。